今日は手取川の白峰の方に来てます。今日はルアーです。まずは AR スピナー 2g 赤金、結構水の量は多いね。ここから入ろうかな。よいしょ。まあまあこんなもんすかね。冷てえ。感じではあるが分かるかな。来た。これはヤマメかな。ヤマメっぽい。イワナさんでございます。これは全然いいんじゃないですか。
だいぶ雨が降ってきましたので、今日は今度終わりにします。今日は2匹ですね。多分お店でまた出しますので、ぜひこれ食べに来てくださいね。ありがとうございます。